甘く見るな。終わらせる。あんたにこんな現実があったとはな。ナガト、僕はただ二人を守りたい。どんなに痛みを伴うことがあったとしても。なぜお前がこんな風に。さよならだ。終わったの。さすがリンニガン、しぶとか。こんな場所にお呼びしてすみませんでしたの。あとはゆっくりや。わしもこの葉へ戻って。油断はするなとあんたから教わったはずだが、ジライア先生。だっ、小僧、大丈夫か。うわ、どういうことじゃ、ペイン。さて、そう。ペイン陸道、ここに剣山。バカな。六人？六人もおるの。よう見てみ。さっきやっつけ。なんじゃと？術か何かで。完全に死んだやつを三人も生き返ら。ペイン、お前は。ペイン、それは俺。お前は、その顔は。俺に弥彦の面影を見た。やはり。なぜだ、なぜお前。どういうことじゃ、ジライアちゃん。かつての弟子の一人があの中にいます。なんじゃと。ずいぶん昔のことじゃ、思い。リンネガンは間違いなくナガトがいる。じゃあなんじゃ、リンネガンには。いや、さっき戦った奴らのと、おそらく新しく出てきた奴らの目も偽物。どうした。偽、改めて考えると、初めに見たあの男。いや、むしろわしの知る、もしわしが戦った、そうだとしたら。おい、どうした。本物はいない。ジライア、何をこそこそと話を。だが、どん、我らが前では、どの、お前たちにある。小僧、体が言うことを聞か。
そう。頭と姉さんは…ダメじゃ。二人には繋げない。何の情報もなしに帰ったんじゃ。知らんよだ。が、なに、わしも…まさかジラニアちゃん、さっきの攻撃で…そう…一人で到底かなう相手。母ちゃん、行くぞ。と…ジラニア、やつの情報をこの方まで…それにな…ジラニアちゃん…こそ…そうだ…実は、姉さんに…わしがこの場に戻ったら久しぶりに小僧を任せておけ。ありがたい。ジライアちゃん、では必ず戻る。ありがとうございました。お二方カエル王に、これでここ、この状況でまだ強がる。お前はわしが始末。視界が霞む。千人モードでチャクラを使い切り。まさに。だが、まだほんの少しでも。わしは諦めるわけにはいかんのだ。さすがは我が師だが、結果は変わらない。あ、結果なんぞいくらでも変えられ。そこまで大口を叩くのならば、このいかんともしがたい。ぜ、まだ戦える。登場際の悪い。そこまでして何を。せめては一体だけでも。そううまくはいかんぞ。カズマ、おせい、愚かな。まだわからん。それでは俺はやれ。よ、もらった。せい、よ。くそ、立ってられん。いかん、目がかすんできやがった。よくここまで粘った。褒めてやろう。だが